シーバードです。今回千葉管楽器さんからお借りしてきたエフェクターはエフェクツベーカリーのオーバードライブとディレイです。ちょっと前にね話題になっていたので結構認知度高めなエフェクターかと思うんですけれども、とにかくコスパがすごいということで、僕もですね動画をたくさん拝見させていただいたんですが、めちゃめちゃいい音鳴ってますね。これはぜひ鳴らしてみたいということで千葉管楽器さんからお借りしてまいりました。ここ最近はね本当に質の良いエフェクターがめちゃめちゃ低価格で販売されているので気にはなってはいたんですけどね、なかなか弾く機会がなくて、前回上げた動画でレボルのネイビーブルーオーバードライブですね、あれが3000円とは思えないような音だったので、最近の低価格エフェクターすごいなということで、これもねぜひ鳴らしてみたいと、これも鳴らさなきゃいけないだろうということでお借りしてまいりました。まあ動画たくさん上がっているのでね、音は聞いたことある方が多いかと思いますが、感想などもね混ぜ込んでいきながら動画作っていきたいと思います。ではつまみ見てみましょうかね。オーバードライブかわいいですよね。これシンプルなつまみでボリューム、ドライブ、トーンという風な感じで、ボスの SD1 だったり OD3 と同じような形ですね。続いてディレイ、ブレンド、リピート、タイムという感じで、これはですね原音とのブレンド、ディレイ音のボリュームですね。でリピート、これは山彦効果を何回ぐらいにするか、こうすると少なめ、こっちにすると山彦効果が長くなります。そしてタイム、タイムは山彦効果のスピードですね。チッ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 っていうのが速くなって、こっち来るとチッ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 という風な感じになります。では早速音を鳴らしていきたいと思います。感じでですね、かなり幅広くですね音を出してくれますね。ドライブの動き、これだけでもかなり遊べるんですけれども、このトーンをですね上手に使っていくと、エフェクトオフの時の音とエフェクトオンの時の音、非常に自然な感じでドライブ感を出すことができると思います。自然な感じでブーストさせたい時はドライブをちょっと低めにしといて、ガツーンと行きたい時にグイッと上げると、フルにするとディストーション張りの歪みを得ることができます。しっかりとピッキングのニュアンスも出せて、非常に繊細でいいオーバードライブだなと思いました。続いてディレイを行きたいと思います。
という感じでですね、低価格とは思えない上品なディレイですね。しっかりしたアナログ感が出ています。デジタルよりも柔らかくて、パキパキしすぎていないところがまたオツなところですね。つまみも3つで操作も感覚的にやれるので、雰囲気で音作りができると思います。音も使いやすさもですね、この価格とは到底思えないような素晴らしいディレイですね。Amazon で販売しているので、ぜひぜひですね、口コミなんかも読んでいただいて、気になったのであれば購入してみてはいかがでしょうか。ご視聴ありがとうございました。シーバードでした。